こんにちは、あわです。前回セットを開封したマイテ49の動画の続きです。単品でも1両確保しておきたくてアッシーパーツを1両分購入していました。また破損に備えて修理交換用に余分にパーツを購入しました。アッシーパーツでマイテ49を組み立てる場合はボディ床下セット台車 TR73 があれば組むことができます。ライトユニット、テールマーク、デッキなどは別途用意は不要です。改造や修理に備えてとりあえず一通りのマイテ49用のパーツを揃えました。ではまずは床下から手を加えていきましょう。車両セットのマイテ49にはそのまま室内灯を組み込みました。しかし床上パーツのワインレッドが影響しているのか暗かったんですよね。オハ33やオハ46と比較するとマイテだけが暗い結果となりました。そこでアッシーパーツから組むマイテ49は座席を白で塗装してみます。アクリル絵の具を筆塗りで済ませてしまいます。この時点では大きな勘違いをしており、後でさらに塗装することとなります。勘違いには気づいていないため、そのまま作業を進めています。次は室内灯の組み込みで、セットの時と同様に純正品を組み込みます。照明ユニットを組み込み、終電シュートの接点調整を行います。通電確認のために台車を取り付けたいのですが、先にカプラー交換を行います。今回はカプラーにはカモメナックルカプラーを使用しました。カプラーポケットに蓋をして交換完了です。ひとまず片側だけ台車を取り付けて通電・点灯をチェックします。動画では分かりにくいですが、室内灯の点灯を含めてライトの確認完了。デッキを取り付けます。床下の突起に引っ掛けて固定できます。ダミーカプラーを取り付けて展望デッキ側の完成となります。次は展望デッキ側の台車を用意します。まずはカプラーを外します。カプラーを外してもカプラーポケットがダミーカプラーに干渉します。カプラーポケットを切り落として使用するため手前の車軸を外します。外した車軸の真上あたりからカプラーポケットをカットします。貴重な専用台車なので破損に注意しつつ少しずつ切り込みを入れます。カプラーポケットを切り落としたら車軸を戻して台車を取り付けます。ボディを取り付けてアッシーパーツからのマイテ49組み立て完了です。座席を塗装したアッシー組み立てのマイテ49が右側になります。手を加えていないセットのマイテ49が左側になります。加藤純正品の同じ室内灯を使用しています。座席の塗装の有無で明るさが異なることがわかるかと思います。そしてこの時点で座席の塗装で大きなミスをしていることに気づきます。ということで再度分解してミスの修正を行います。白で塗装すべき箇所は肘掛けや座席上部、そして床でした。座面はワインレッドのモケットのようなので座面を再塗装します。グリーンマックス製のバンリオンレッドを爪楊枝で塗っていきます。あまり見た目は良くないですが、修正作業も筆塗り、爪楊枝塗りで済ませます。フリーハンドで雑な塗装ですが、雰囲気はかなり変わりますね。他の車両の車内の塗装もちょっと興味を抱いてしまいました。
マスキング技術を上げて車内塗装にも挑戦したいですね。ひとまず座面の再塗装完了です。次は床、通路を白で塗装します。こちらは筆塗りで済ませてしまいます。座席と座席の間は爪楊枝で直接アクリル絵の具の白を置いていきます。フリーハンド塗装なのではみ出したりもしています。まあ車外からはあまり見えないだろうと考えた手抜き塗装です。これで座面の塗り直しと床の塗装完了です。ボディを戻してもう一度室内灯の比較をしてみましょう。右側が車内の座席と床を塗装したマイテ49です。左側が車内の何も手を加えていないマイテ49です。車内をじっくり覗き込むと筆塗りの雑な塗装がわかります。レイアウトで走らせてしまえば目立たないだろうと楽観視しています。では実際にレイアウトで走らせてみましょう。今回はアッシーパーツでマイテ49を組み立て、内装を少し塗装してみました。模型に関する動画を投稿していますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。